こんにちは、トルーパーズの山中です。ゲイターコンボアックスなんだっけ、総付き、こちらをちょっと今日は簡単に紹介させていただきます。まず開けてみましょう。まずこちら本体アックス、斧、そしてこちらが総ノコギリ、そしてこちらこのようにシースがついております。こちらのまずスペックの紹介をさせてください。まず、全長はこれで 39.6 センチ、そしてブレードここですね、ここが 6.9 センチ、そしてあとはウェイトは、約737グラム、で、こちらの材質がフォーゲットスチールと、でハンドルの材質は、こちらこのガーバーのゲイターグリップですね。じゃあここら辺がしっかりと、このワニの、ワニをあしらったような、非常に滑り止めの、グラスフィルナイロンとかでも言いますけど、ガーバーオリジナルのゲイターという素材で固められてます。そしてですね、こうやって持ちたくなりますねそしてですよ、あとはノコギリの方、こちらこれの全長がまず 25.9 センチ、そしてブレードは 15.5 センチ、そして重さが約 68g ということです。ではまずこちらノコギリからいきます と、 ここにガーバーって書いてありますね。よいしょ、かっこいい。ノコギリはですね、例えばこういったマルチツールなんかにもついているんですけど、実際にちょっと木を切断するときに、このようにやっぱりリーチが短いと、あれってよいしょよいしょってやるんですけど、あれって時々やっぱずれちゃうんですね。外れてしまうので、やっぱりこれぐらい長いと、安定して作業ができるかと思います。でこちらこのようにゴムのカバーがエンド部分についておりまして、こちらを外すことで、このノコギリがちゃんと収納することができます。そしてですね、こちらの方は開けると、よいしょと、こちらよいしょ、ここにちょっとしたスチールがついてまして、ノコギリ側にもこのようにスチールがついております。これ多分マグネット式でしっかりと落脱を防止するために気持ち固定しているパーツだと思いますね。そういった配慮は素晴らしい、でこれだけリーチがあるので、実際に使った感想としては、やっぱりやや大きな硬い木材なんかの薪を割ったりするのに非常にこう遠心力がかなりついてですね、非常に おーって思いました。であとはこちら付属の、バリスティックナイロン製のポーチがついておりまして、実際に収納しますと、うるさくてすいません、よいしょ、こうか、よいしょ、ストンと落としてですね、よいしょ、奥まで入れて、でこちらベルクロ式のカバーを閉じます。そしてこちら吊り下げ用のちょっとしたループがついております。だから何かの時にこうやって引っ掛けといてください。で実際こちらベルトループもついております。
でこれに関してはこう幅がせいぜい 4.5 センチぐらいなので、まあ、細身の、うん、ズボンのベルトなんかにつけるといいかと思います。ということで、まあ、簡単ですけどもこちらガーバーの、ゲイターコンボアックス、総付き、リンクを貼っておきますので、アウトドアや、ね、キャンプなんか行くときに、実際にこう木を切断して、アウトドアに役立てていただけるといいかなと思います。そういうわけでこちらゲイターコンボアックス、総付きリンクの方貼っておきますのでご検討の方よろしくお願いします。どうもありがとうございました。